Welcome to Anabolic Space 筋肥大する小部屋へようこそ。アナスペことテイツです。このチャンネルは世界のボディビルとフィットネスについて取り上げています。大会情報だけではなくって筋肉にまつわること全般、それから僕がただただ取り上げたいものを取り上げているチャンネルです。2月の末、レックスフィットネスひばりが丘店へお邪魔しました。今回こちらのジムへお邪魔したのは韓国のメンズフィジークプロサノスとして知られているキム・ミンス選手が来日していて、セミナーとトレーニングにご招待いただいたからです。招待してくださり、当日は通訳としてもご協力いただいたパクさん、ありがとうございました。ジムではハトクマさん、最近はハトちゃんって僕は呼ばせてもらってるんですが、ハトちゃんの対談動画を撮影して、その後にキム・ミンスのトレーニングを撮影させていただきました。アナスペ頑張れ。キム・ミンスは今年もオリンピアを狙うべく様々な大会にエントリーする予定です。もう間もなく韓国で開催される AGP コリアプロというのが今年の初戦です。大会4ヶ月前でも素晴らしいコンディションでした。とても充実した設備と清潔感あふれる空間で、スタッフさんもフレンドリーで居心地のいいジムでした。このジムはビジター利用も可能なので、ぜひ遊びに行ってみてください。ということで、ここからはキム・ミンスのトレーニング風景をお楽しみください。みんな大好きチェストデイ、胸トレーニングです。それでは本編をどうぞ。Which body part are you doing today? Which body part? 체스트 워크아웃. かっこいいね。가슴 운동 들어가기 전에 저는 간단하게 좀 어깨 후면을 좀 웜업하고 들어간다. Your forearm is so big. ああ、なんかいいよ、ハトちゃん比べてよ。やばくない？やばくない？やばいな。えぐいえぐいえぐい。俺ここぐらいマジでここぐらいじゃない？くせえや。やば。OK, thank you. トレーニングを始めたのはいつなんですか？何歳の時にトレーニングを始めたんですか？럭비를 고등학교 1학년 때부터 시작했고요. 今っておいくつなんですか？ 지금은 31. 서른 하나. 몇 년생이신 거죠? 93년생. 93年生まれの韓国の年だったら31歳です。日本とちょっと数が違うんで。そうなんですか。そうですね。그 제대로 보디빌딩을 시작한 거는 26살 때. 아.
아, 여섯. 할 수 있어요? 푸시. 오케이. 시야. 오이시. 오이시. 오이시, 오이시. 韓国ではなんか筋肉がちゃんと効いた時なんか美味しいあ美味しいうまいって言ったりする今のどの瞬間おいしいおいしいトレーニングをいっぱいすると生きるってことを感じるんですね 호흡이 막 턱끝까지 차올랐을 때 그 느끼는 희열감이. 와. 이야. 그러니까 그것만 봐도 솔직하게 뭐 물론 뭐 노력을 엄청나게 했겠지만 그 유전적인 게 솔직히 아무리 노력을 그렇게 한다고 해도 그게 그 짧은 시간 안에 그렇게 몸이 바뀔 수가 없거든요. それがカツつけた理由なんですかカツコーチ 그럼요. 뭐 사실 올림피아 코치기도 하고 그리고 또 코리 모리스. 코리 모리스 코리 모리스도 코치고 하여튼 코치가 맡고 있는 올림피안 선수들이 꽤 있잖아요. 그래서 사실 그만의 뭔가 특별한 비법이 있지 않을까 하고 이제 저도 같이 해보는 거죠. 야베えぐいやばいね어깨를 胸もう一種目で OK ですありがとうございますいつもこんなにコンディションいいんですか 지금 일단 체중이 제가 지금 110kg 나가거든요. 시합 때 한 102kg 정도 나가는 것 같아요. 체지방량을 항상 좀 유지하는 편이어가지고 외국 피지크 선수들 다 보면 비시즌 때도 다 지방이 거의 없어요. 身長ちなみにおいくつなんですか 188이에요. めっちゃ高いね와. Can you do that again? Thank you. 너무 멋있어요. 아래가 터지ます. 伝わりました
3년 전에 저희 이제 와이프의 언니, 친언니가 도쿄 재팬 그 머슬 컨테스트